皆さん、こんばんは。今回はですね、500系新幹線ですかね、山陽新幹線で、こだまとして運用される500系、なぜ走らせるか知ってますか、皆さん。実はですね、本日、運行終了となります、ハローキティ新幹線の、これらのノーマルですが、ハローキティ新幹線の運行終了のセレモニーも兼ねて、今から500系新幹線を走らせていきたいと思います。それプラス、現在でも、京阪神の運行を支えている、223系1000番台や225系100番台の新快速を走らせていきたいと思います。これまで、100万人の鉄道ファンの皆さん、また女性のファンの皆さん、あとです家族連れの皆さん、これまでハローキティ新幹線の5000円ありがとうございました。これまでのご愛顧もありがとうございました。僕もですね、正直ハローキティ新幹線今日で運行終了となるのはもう寂しいですが、ハローキティ新幹線終了してもぜひ変わらず引退まで走り続けてほしいです。ハローキティコラボの新幹線、今日で運行終了するのはもう寂しいですが、いやでもこれからも走り続けてほしいです。100万人のファンの皆さん、5000円ありがとうございました。新幹線が今、新大阪駅のホームにやってきました。2018年から新大阪と博多間を往復してきたハローキティ新幹線。JR 日本イラストが描かれています。車内にもハローキティがデザインされていて、記念写真を撮るなどもあり、乗客を楽しませてきました。
500系新幹線電車と223系1000番台、226、100番台、新快速電車がまもなく駅に到着します。本日もですね、本日がこの8年間、100万人の方々にハローキティ新幹線ご乗車いただき誠にありがとうございました。またこれまでのご愛顧、8年間のご愛顧ありがとうございました。ハローキティ新幹線はもう今日で運行終了となりも名残惜しいんですが、個人的にまた N700 個人的に復活してほしい。でも本当に寂しいわ。ハローキティ新幹線今日で運行終了となるんですけど、そして山陽新幹線の各駅なんですね、多くの鉄道ファンだけでなく、家族連れや、女性のファンのですね、多くの人でハローキティ新幹線を撮影する方々で大変になっていました。ハローキティ新幹線ありがとう、愛してるぜ。以上、チュックでした。